昔々あるところにおじいさんとおばあさんがいました。おじいさんは芝刈りへ、おばあさんは川へ洗濯に行きました。おばあさんが川で洗濯をしていると、向こうから大きな桃が、どんぶらこどんぶらこっこどんぶらこ、木です、にょきに、さわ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 